こんにちは。大昔の不思議な謎の遺物を知りたくないですか？早速見ていきましょう。中国の魔法の鏡って聞いたことがありますか？硬いブロンズ製の鏡で両面仕様となっています。表側は普通の鏡と同じで磨き上げられ光沢がありました。魔法の力を秘めていたのは裏側です。明るい光が鏡に当たるとまるで透明に見えるんです。そして鏡の裏側の模様が壁に投影されました。裏側は作成者が表現したいものによってデザインも様々。この鏡はブロンズ製だったため光学的な錯覚が起こるとは誰も思っていませんでした。この古代の遺物は紀元前2900年から2000年に遡ります。当時の中国で人気を博し大量に生産されました。しかし人気もやがて廃ります。何世紀もの間、一般人も科学者もこの鏡の魔法に困惑し続けてきました。11世紀、中国人科学者陳括は鏡の研究を決心。研究では3つの鏡が使われました。彼は金属がまるで透明かのように見えることに驚きます。そして一部の鍛錬技術が鏡の表面に微細なシワを作り出し半透明にするのではないかと考えました。人間の目には見えないほど微細なシワが。最終的に彼の説が正しかったことが判明しています。何世紀にもわたって多くの科学者がこの開かれた鏡の謎を解明しようと試みましたが、手がかりをつかむことができませんでした。しかしついに1932年、陳括が提唱した表面にある見えない微細なシワ説が正しかったことをウィリアム・ブラッグが発見しています。ブラウザでタブを開きすぎてもうこれ以上新しいタブを開くスペースがないって経験ありますよね。驚くことにコンピューターやインターネットが発明されるずっと前から同じようなことが起こっていたようです。16世紀のブラウザとはこれ、実物大の本の輪です。カスタムメイドの回転式本棚のようなものです。古文書の研究者グレゴリー・ヘイワースはこの道具には終点歯車の装置が備わっていると言います。つまり本の輪が惑星系のような作動原理を持っていて、一つの歯車が他の歯車の周りを回転します。この装置の棚は巨大な輪が回転しても常に45度の傾斜で書籍をしっかりと保持してくれるんですよ。かつて人々は百科事典や古典作品の重版を書く際にこの道具を使用していました。このような作業では複数の情報源から簡単に情報を集めるために同時に多くの本を開く必要があります。この初期近代の機械の発明者はイタリアのエンジニアアゴスティーノ・ラメリ。ギリシャで海面を採取するダイバーが偶然古代のコンピューターを見つけたと言ったら驚きませんか？彼らは1901年にアンティキテラ島近くの難破船からこの遺物を引き上げました。これはアンティキテラ島の機械と名付けられ、史上初の機械式コンピューターだとされています。この機械は青銅の塊のように見えますが、歯車や車輪で構成される何らかの装置が備わっています。当初専門家たちはこれを天文学者の道具だと考えました。しかし X 線スキャンの後、この機械が彼らが思ったよりもはるかに複雑であることを発見。この遺物は天体の位置を計算し、4年に一度の競技会を追跡するなどの目的で作られたようです。中には外側にダイヤルのついた箱があり、組み合わされた歯車が取り付けられていました。なぜ誰が2000年前にこれほど複雑で芸術的な機械を製作し、なぜこの技術が失われたのかは依然として不明です。その機械の高度な技術を見て、古代ギリシャの工学に対する認識が正確ではなかったと研究者は認めざるを得ませんでした。カーディフ大学のマイケル・エドムンズ教授は現在の知識に基づくとこの機械の存在はありえないと認めています。エドムンズ教授によれば、この機械は他に類を見ないもので、その天文学的な計算は精密。彼はアンティキテラ機械はモナリザよりも価値があると考えています。1929年、トルコのトプカプ宮殿美術館で働く学者が地図を発見。それはアメリカを示した最古の地図であることで有名になりました。ピリ・レイスは1513年にこの詳細な地図をガゼルの川に書きました。ここにはヨーロッパ、北アフリカ、ブラジルの海岸、アゾレス諸島やカナリア諸島などの島々が書かれています。何がすごいかというと、コロンブスが新世界に足を踏み入れてからわずか21年後にこの地図が作成されたということ。まあ彼にとっての新世界という意味ですが、ピリ・レイスは海事学者であり、オスマン艦隊を率いる成功した海軍司令官でした。
しかし彼が地図を描いた際、自身の航海の専門知識だけに頼っていたのではありません。彼はインドのアラビア地図や4枚のポルトガル地図、コロンブスが描いた西部地域の地図など20枚の様々な地域の地図を参照し、それらを組み合わせて地図を作成したのです。彼がコロンブスから得た部分は多くの歴史家を興奮させました。コロンブスは新世界への3回目の航海中に地図を描き、1498年にスペインに送りました。それは失われたと考えられています。驚くべきことに、歴史家たちは今ピリレイスの地図を見ることでコロンブスが何を書き留めていたのかを理解することができます。彼はまた1528年に別の世界地図を書きました。この地図はもともとの6分の1しか残っていませんが、北西大西洋、ベネズエラからニューファンドランド、そしてグリーンランドの南端を書いていたことは明らかです。この地図では南極大陸が発見される数世紀前からそれが書き込まれています。この驚くべき情報を得た後、歴史家たちは歴史の年代を再考しなければなりませんでした。ピリレイスは氷のない南極大陸の地形を詳しく説明しています。1930年代労働者たちはコスタリカで数十個の石の球体を発見。地元ではボラス・デ・ピエドラ、直訳すると石のボールとして知られています。これは失われた文明が作り上げたもの。このボールの興味深い点はその形状で、完全な球形なんです。古代の人々がどうやってこれほど正確な形状を作り出したのかは謎のまま。球体には様々なサイズのものがあり、テニスボールのような小さいものから直径約 2.13 メートルのものなどもあります。最大の球体は16トンの重さがありました。考古学者たちはこれらの球体は人間が作ったものだということは確信しています。しかしその目的は依然として不明です。一部の考古学者はこれらの球体は太陽系を象徴しているか、あるいは太陽や月の様々な段階から着想を得て作られた可能性があると考えています。またこの石の配置が長老たちの家を指していたという説もあります。大半の石の球体は花崗岩と似た硬い岩石である花崗戦力岩から掘られています。専門家たちは古代の人々はこれらの球体を形成するために同じ素材の小さな岩石を道具として使っていたと考えています。また彫刻家たちはおそらく石の一部を加熱し、その後急速に冷却したと考えられています。そうやって岩石の外層を剥がしていた可能性があります。次に紹介するのは1936年にイラクで発見された古代電池。この一式は陶製の壺、銅製の円筒、鉄製の棒でできています。上の方で鉄の棒はアスファルトで銅から絶縁されており、棒と筒は壺の中にあります。銅製の円筒は完全に防水ではありません。つまり壺に液体が満たされていれば鉄の棒も液体に満たされます。考古学者たちは酸化した鉄の棒に注目しました。というのも壺に酸性またはアルカリ性の物質を満たせば電気が発生するからです。この奇妙な異物を調査した後、オーストリアの考古学者は化学反応を利用して電力を生成していたのではないかと仮説を立てました。つまり電池だったのではないかと考えているのです。古代文明ではこれらが何らかの電気療法に使われていたのかもしれません。しかしこの時代、電気メッキされた物体は一つも発見されていません。それが理由でケーニヒの仮説は多くの考古学者が否定していますが、仮説が間違いだと証明した人もいません。この容器の起源と目的は今でも不明のままです。世界最古のアートスタジオを見てみたいですか？2011年、考古学者たちは南アフリカの洞窟で10万年前の貝殻を発見。その貝殻は絵の具作りに使われていたようです。貝殻の内側に鮮やかな赤色の粉末が塗られていることがその証拠です。考古学者たちは色素がつけられた混合物を作るための道具だと考えています。洞窟の別の部分には売り物として小さな価格タグがついた絵画も展示されていました。というのは冗談。でもあの大きな絵、うちのリビングに飾ったら素敵かもしれません。